はい、芋飯です。はい、じゃあ、お願いします。お願いします。これは何ですか、今日は。あ、案内します。はい、今回はサロン会員のナノさん、ナノだ。おすすめの献立でいただきました。ネギ焼きということでね。風邪をひきそうな時、給料日前日などにおすすめです。給料日前日ってのは、その、風邪ひくのどういう状況なんですかね。ね、簡単で美味しい我が家のつまみメニューです。いやー、うまそうだ。お金がない時ってことは、ことなんですかね。給料日間近のね。そういうことなのだ。そういうこと。ネギの素焼きじゃないんだ。うん。お好み焼きっぽい見た目をしてますね。うん。あ、うまっ。いただきます。うまい。うん、なんか何もかじゃなくていいな。チヂミ？あ、おいしいおいしい。あ、これいいわ。あ、うまいわ。うん。うますぎんな、これ。やばいね。うん。これおいしい。いいね、これ。確かにこれは酒に合うな。うん、あ、たまらんね。もうこれ酒だね。うん。酒用のつまみだよ、これは。うん。奈良さん、ありがとうございます。ありがとうございます。酒に合うね、これ。ちょっと飲みたくなってきました。うん、あ、でも俺、米を口の中で発酵させて酒にしてる。あ、口噛み酒や。うん。あ、どこにも流通しないやつ、うん、エロいな。自分で完結するやつ。いいな。今日の本題です。はい。今日の本題はね、まあやっぱ人口削減計画っていうね、うん、まあ都市伝説界隈では香ばしい話題なんですけれども、うん、まあよく言われてるじゃない、人口削減だとか、うんうん、まあ今も紅麹だとかね、まあいろいろ言われたりするんだけど、結局それの影響っていうのもさ、まあ紅麹以外のね影響あるわけですよね。そのもの自体がやっぱりこう生殖機能をさ、ちょっとこうやっぱ影響を与えるとか、あと他には添加物とか人工甘味料とかさ、ああいうものが実は生殖機能に影響を与えるみたいな、あとは最近だと PFAS 問題とかね、PFAS、うんうん、あれが結局生殖機能に影響を与えるから、まあどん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 日本人の出生率は下がってるんだみたいな。だからまあ人口削減計画っていうもの自体は、まあ、確かにあるんじゃないのっていう。まあ生きてる人をね、うん、大量破壊兵器でぶっ殺すっていうだけじゃなくて、これから生まれてくる量を減らすっていう、うん、そうですね、予防対策、うん、生まれてくる量を減らすっていうのが一番、まあ、合理的なんですよ。でまあそういうものが、まあ、よく言われるのは、まあ、GHQ 以降、GHQ が介入して以降、日本人のそういう弱体化計画とかがまあ始まったんだよみたいな風によく言われると思うんだけど、やっぱその根本として、結構その人口削減計画の根本的な問題として、やっぱ優生保護法っていうさ、はいはい、結構やべえ法律があったわけですよ。かつて日本にあった、うん、ナチス由来のさ、超絶やばい法律があったんだけど、うん、あれで結構日本人は減ったって言われてるんだよね。あ、それで減ったの、うん、そうなんや。結構最近までありましたよ。そうそうそう、そうなんだよ、うん、他にも、まあ、添加物とか、まあ、農薬とかもそうなんだけど、うん、まあ、あとは草食系男子とか、あとは LGBTQ とかですね、まあそれ思想的な問題ですよね、うん、気持ちの問題、気持ちの問題、気持ち的にも虚勢されてるのが実はこの日本っていうなんだけど、まあ、もっと根本的なのっていうのはやっぱりこの優生保護法なんじゃないのかっていうことで、これ結構やばいんですけど、基本的に戦争が起こると人口増えるんですよ、自然とやっぱ子孫残さなきゃとかさ、まあ、なるわけですよ。という感じで、うん、まあ、日本でもやっぱその戦後ね、いわゆるベビーブームって言われるのさ、うん、まあ、だから昔の人は兄弟多いじゃん、ありえないぐらい兄弟多いじゃん80人ぐらいいるもんね、うん、あれ一人減っても分かんないレベルじゃない、途中でいなくなっても、うん、日本も1947年第1次ベビーブームってのが来てるんですよ。これから日本をまた再建していこうっていうね、そういうことでみんなね子供を産んでいくんだけれども、実はね3年で終わったって言われてる、うん、あ、ベビーブーム、ベビーブーム、まあ第1次なんだよね。これはやっぱり終わった原因っていうのは、誰でも生まれて OK な時代じゃなかったってことなんだよ。これ中にはこの法律上生まれられなかった人たちがいたんだよね、うん、この時期、その影響っていうのはやっぱ優生保護法なんだよ、うんうんうん、これが結局今の少子高齢化とかにつながったんじゃないかっていう、結構影響あったってこと。影響あったんですよ。その影響がもし今にも続いてるとすれば、非常に深刻な問題になってますよね。日本の出生率は 1.36 って言われてるんだけど、これかなり低い数字なんですよ。ちなみに先進国と言われてる国は出生率が下がってる、基本的に下がるんですよ、うん、やっぱその文明とかその幸福度っていうか環境が整ってくると人がどんどんいなくなるっていう、まあ、避妊の手段とかも増えてくるっていうのもあるだろうけど、まあ本当に多方面で人口が減る流れになるね、これは簡単に言うと。で実際インドなんかももう 2.03 っていうね、これ結構下がってます、インドも。で中国に関してはもう日本の出生率より悲惨で 1.16 っていう、まあ、中国も今ねほら文明どんどん発展してんじゃん、うん、先進国みたいになってんじゃない、まあ、一応世界2位だからね、うん、だからそういう国はやっぱ減るっていう。でこれ面白いのはやっぱユニバース25実験通りなんだよね、マウスの、うん、結局ね、うん、完璧な環境を整えると子供が生まれなくなる、うん、そうだからこれはもう致し方ないと。ユニバース25はもう絶滅したんだよね、絶滅した、
環境を整えるとどんどんそのみんな おかしくなってって、その無気力で自分の毛づくろいしかしなくなるビューティフルマウスが生まれるっていう。ビューティフルマウス、その結果子供が子供を産むという行為さえしなくなるっていう、で最終的にその出産が停止するっていうネズミで起きたんだけど、途中で性別増えたんだよね確かに。まあ、そうですね、やっぱそういう LGBTQ が生まれるんでね、ネズミでも、ネズミで生まれるんですよ。で実際2020年の7月にアメリカのワシントン大学は2064年、この時人口は97億人になると、ただこれをピークに減り始めると、はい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 、っていうシミュレーションも出してるんですよ、だから世界的に人口が減るというのは、まあ、これはもう仕方ないことだと、その通りにやっぱ世界は動いてると、これを加速させるためにいろんなものがまかれてるって考えた方がいいかもしれないね。で実際そのじゃあ人口をまあ維持するとかこう増やす、まあ、その国々において増やすにはどうすればいいかっていうと、大体 2.1 ぐらいは必要って言われてるらしいですね。 2.1、うん、まあ、これでも最低ラインで、まあ、維持するレベル、これを下回るとやがていなくなるっていう、その国に人が。へー、2でもダメってこと。ダメなんですよ。うん、そうだから日本はね今 1.36 なんで、うん、やばい状況なんですよね。このままだと確かにいなくなるんだよ日本人、うん、だからイーロン・マスクがさ日本人絶滅するよみたいに言ってるやつするんだけど、それやっぱ数字上そうなるんじゃないの、まあ、そりゃそうだよねって感じ、うん、でまあただその影響が優生保護法なんじゃないのっていうところで、うん、まあ、この優生保護法って何かっていうと、まあ、優生学に基づいて、まあ、優秀な遺伝子のみを残していこうっていう、年狂ってますけどね、あの、だからそれによって断種手術とかそもそも避妊とか、うん、そういうものを広く、まあ、あのやっていこうと。で1948年に、まあ、衆議院の満場一致で決まるっていう、恐ろしいね、うん、この時 の政治家ね、満場一致っていう、うんうん、すごいですねこれね。国の判断で劣っているとされた子供たちは生まれない、生まれないってことです。でこれ結構有名な話なんだけど、この優生保護法の、まあ、ルーツになった人間っていうのがマーガレット・サンガーっていう女の専門家がいるんだよ。マーガレット・サンガーっていう、これすごい有名な人なんだけど、この女性にかなり共感をしてしまった当時の欧州議員が OK って、これは素晴らしいって言って通しちゃったんだよ、提出しちゃったってことね。で結局この優生保護法がまあ施行されるとだいたい3人に2人、まあ、だから 60% 以上の人が中絶させられたと。60%、はい、3人に2人ですからね。あら、特に1950年代60年代あたりは過半数じゃん。これ恐ろしいことですよね。こういうことで、だからその中絶っていうさ、まあ今でもねもちろん行われてたりするんだけど、これ結構やっぱり倫理的な問題あるわけだから、これ日本が当時それを先を言ってたっていう、日本がそういうことをまあ世界的に進める流れを作っちゃったみたいな。だから今で言うとあの安楽死だよね。あれはほら今スイスとかさ、あのヨーロッパがねやっぱこの権威役になっちゃってるけど、それ当時日本がやっぱそれをまあ一歩リード して引っ張っていく立場にあったっていう。1940年から45年までは国民優生法だったんだ。そうだね、違う法律だった、うん、でこのやっぱ優生保護法結構怖いのが、とにかく劣った遺伝子が誕生することを防止するっても書いてある。でしかもその手術というのはほぼ強制的なんですけど、この人からは絶対劣った人生まれるねみたいなことになった場合は強制力を持って、まあ、断種手術もしくは否認させられると。あとその本人の許可なく、当時やっぱあの感染病、雷病だよね、雷病、ハンセン病、うん、あの患者は、まあ、このハンセン病はね結構やっぱ日本のもう負の歴史で、これ昭和の話じゃん、うん、ハンセン病に関してはもうもっと古い昔からやっぱ日本は差別対象にあった。だそういう人たちがこう隔離された村が日本にあるとかね。でこれ今でこそさ、いわゆる2020年からね例のあれが流行って強制隔離だとか言われてたじゃないですか、うん、そんなことはもう非人権的だとか、うん、倫理的だみたいに言われたんだけど、当時、まあ、雷病の人ですね、普通に強制連行させられてるからね。だから戦前よ、で普通にそういう時代あったのっていう、日本って困ったら隔離するみたいな、うん、なんかそういうなんか習性あるよ。そうですね、だから結構昔はやっぱそういう負の歴史なんですよ、うん、こういうのって。これは、うん、でも結局この人たちはやっぱりその優生保護法の時代も本人の許可なく強制不妊手術の対象となってしまったと。実際この雷病にかかっている方々っていうのはその手術を受けることを前提に結婚が認められると。だから結婚しても子供産んじゃダメだから、虚勢された人たち同士ならいいですよっていう。虚勢しないといけない、虚勢した同士なの、うん、そう、うん、恐ろしいですよねこれ ね。だからこういうのがあって結局たった3年で終わったっていう、だから人口爆発が終わったんですよ、うんうんうん、
まあ、GHQ がね後押ししたってことになってるんだけど、うん、まあ、GHQ は結局当時、まあ、マッカーサーね、うん、マッカーサーは大統領選があったからあんまりそういう非人的なことは言えないからやんわり認めてるぐらいな感じなんだけど、まあ、でもやっぱ GHQ の後押し、もあとは結局そのマーガレット・サンガーっていう、まあ、この専門家ですよね。この専門家はやっぱりロックフェラー財団とかからね、うん、支援を受けてたりとか、あとはやっぱそういう製薬会社とかさ、うん、だからそういう金持ちのやつらってさ、うん、優勢思想あるからちょっとね、そういう人たちがやっぱバックにいるんだよ。それで結局日本の人口爆発は、まあ、一時的に抑えられちゃったっていうことなんだよこれ、うんうん、まあそうね、あの某議員がねそういうことをまあやったんだけど、まあ、これもまた女性の方ですね、女性の議員さんですね、衆議院議員だから。そうヨーロッパなんかでも当時はねやっぱそういう中絶手術とかっていうのは結構敬遠されてた話なんだけど、まあ、日本は率先してそういうことを、ね、やりまくって年間100万件ぐらいのね中絶をサクサクやってたっていう、すごいね、恐ろしいですよねこれね、なんか宗教上中絶しちゃいけないみたいなのがあるんでね、あのそうカトリックはやっぱどうしてもちょっと認められないところはあった。だからマッカーサーもだから認められなかったんですよ。マッカーサーですら反対、マッカーサーですら、まあ、大統領選があったってのが一番でかいみたいな、ね、彼の場合はね、うん、ただ優勢思想持ち主ですね、あのそういうカトリックの裏にいるやつだとかね、裏にいるやつだね。 あとはだからその製薬会社もそうなんだけど、うんうん、ここにやっぱそのギャンブルとかの連中も入ってくるわけよ。ギャンブル、だからカジノとかさ、日本のねギャンブルねいろいろあるんだけど、ああいう金がやっぱ結構そう裏金として流れるっていう、だから、ね、今の日本だと結局そのパチンコ系のギャンブルの金がほらね、とある国に流れてみたいな話あるわけじゃないですか、うん、それでねミサイルが飛んでくるっていう、うん、やっぱそういう人たちがこういうものを推進していくのよ。新大久保にさバカでかいパチンコ屋あるじゃん、うん、ああ、あれなんか陰謀臭くね。いやあれ陰謀ですよ。陰謀臭いよねあれ、うん、あの踊りんとこって、そう踊りんとこバカでけえ、どっかに流れてるかもしれないですよね。わかんないね、日本人はある意味ジェノサイドが行われちゃった可能性があるっていう、これが結局王を引いてんじゃないのって言われてるんですよ、うん、これ恐ろしいですよ、ね、時差があって目に見えてきた、目に見えてきた、これだけが原因ではないんだけど、うんうん、他にもいろんな、ね、要素があって日本人こんなことになっちゃってるっていう、これは恐ろしい話だよ。だからなかなかね言っちゃいけないんですよね、うん、どういう要因があるのかっていうのを、まあ、一個一個違う動画で話してるかもするもんね、うん、そうだね、うん、だからこれが難しいのは結局ほらもうね時間が結構経っちゃってるから、うん、それだけが原因とはもう本当に言い切れないんだよね、因果関係を確かめようはない、うん、これがだから難しいところなんだよ結局、うんうん、でさね、まあ今のね紅麹問題とかもそうだけど難しいんだ、うん、因果関係を突き止めるというのは絶対これが原因だとも言えない、言えないんだよね、うん、もう他にもいろんなことをさ人間はやっちゃってるわけだからさ、うん、摂取したりとかもそうだけど、うん、これがだから、まあ、ある意味罠だよね、たどれなくなってるっていうね、その原因をたどれないっていう、うん、身代わりの原因出したりとかも、そうそうそう、それが今のだから紅麹じゃない、うん、だからね、しっかり紅麹騒いでる裏でNTT がね、あの5兆円、うん、あれを20年ぐらいかけて外国に売るってね、株を売るってもう決まって、あれ成立しちゃうよね、あれね、うん、確かね、成立しちゃったんでね。どうなっちゃうの？だから、うん、もし災害とか有事になった時に、うん、やっぱ国営じゃなくなるから NTT が、うん、もしか戦争とかなった時に、うん、電波使えないっていうさ、制裁としてさ、いやもうあなた方はもう敵なんてみたいな、やばい話だよねこれね。その株持ってる人の国と対立した時に、そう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 、でしかも外国に売るから、売って儲けた金は今度ほら防衛費とかにねつぎ込むって言ってたじゃん、うん、もうほんと戦争に向けてやってんのよ全部、もう完璧に、うん、で最近だとね地下シェルターの話とかさ、よく徐々に出てきたけどさ、もうあれ戦争起こる前提でもうさ動いちゃってるじゃん日本が、うんうん、もうそういう風になってるよ、うん、完全に戦闘機の輸出も解禁とかもさ、うん、最近決まったしね、でしかも日本製のミサイルも搭載したやつとかさ、だからもうあの武器売りたいんだよ日本も、もうもはや昔から作ってるからね戦闘機とか、ね、そう、ね、もちろん買わされるし売るし、売っても損しそうだもん、軍事国家ですよある意味っていう状況になっちゃったね、うん、まあ今日の話はそうね、人口削減の、まあ、根本的原因というか、うん、ものはやっぱそういうね断種っていうね恐ろしいこと、ただこれ今もう形を変えて断種されてますよって話、はい、それが結局センシティブな問題だから言えないんで、うん、差別主義者って言われちゃうから、言いづらい、今言えないでしょ、でも、うん、今ダイバーシティの時代だから言えないんだよ、多様丸だから、うん、でもネット上ですごい議論されてるよね、そうね、うん、だからああいうほらあの女湯に男が入ってきたとかさ、うん、ああいう事例があるとそういう議論の対象になりますよね、全部婚約にしちゃうよ、まあ、それ最高だよな、切なる願いだよな、うん、多様性多様性いいな。では質問に
行きたいと思います。散歩好きな方で死ぬまで元気に歩きたいので、足の健康情報だったり、足の健康いいな、いいね、膝が痛いのかな、おすすめのスニーカーとか歩き方で意識してたりとかあれば教えてほしいんだ。ああ歩き方、俺はほら結構整体通ってた歴が長くてさ、俺ほら腰ぶっ壊してたからよくなんかいろんな先生にねよく言われたよ、いろんなこと。あのね、歩く時にねやっぱこの親指のこの付け根っていうのかな、この部分、うん、ここでちゃんと地面グッてこう踏んで歩くと、ここでそう足のさ土踏まずってあるじゃん、ある。だから俺はだんだんやっぱね歩き方とかあと体歪んでるとなくなってくるの、え、アーチが赤ちゃんみたいなベチャってなっちゃうの、足がカエルみたいにベタって、こうなるとめっちゃ腰に悪いらしいよ。あ、そうなんだ。だそれにはやっぱこうしっかりこう地面をやっぱ親指でこう蹴るっていうかさ、うん、歩く時にでやるとやっぱ自然といいんだっていう、整ってくるんだっていう、うん、あとやっぱいっぱい歩きゃいいと思うよ、その歩けるうちに。一番いいのはいっぱい歩く、歩きまくると歩きまくる、歩きまくればやっぱ強くなるよ、うん、一人三人交代でもすればいいと思う。うん、やったほうがいいね、土下座もすんの、江戸時代みたいにさ土下座もしながら歩くために歩けたとさ、うん、昔の人ってタフじゃん、すげえタフじゃん、老人とかもさ特に田舎とかに行くとさ、うん、みんなすっごい、まあ、腰とかねちょっと曲がってる人いるけど、それでもさすげえ 歩くじゃん、うんうん、しぶといしぶといじゃん、足腰しっかりしてんじゃん、うん、あれやっぱ畑仕事とか、うん、庭の手入れとかやってるからなって、うん、あれがもう自然に筋トレになってなって、うんうん、体幹トレーニング、そうそう体幹なんだって、あれそういうだから家の家事をするっていうか、まあ、庭の周りのね草むしりもそうだけど、うん、なんかこう家庭菜園とかしてたらそういう、まあ、植えるとかそういう引っこ抜くとか、うん、あれが、うん、もうトレーニングになってる。まあ確かにずっと姿勢キャッチャーと一緒だもんね。そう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 、やっぱねこう腹にね力入るって、うん、そうだからこうジムとか行ってこうわーとかやらなくても、うん、そういうので自然とその必要なものはつくっていう、うん、これすごいよね、うん、これすごいことだよね。そうだからもうね、あと何年でそうなれるのか分かんないですけどね、この方はキリさん、キリさんっていうか、サロンのだから元気でいてほしいね、うんうん、いつまでも若々しくいてね、イベントとかやったら来てほしいね。アーチないとやっぱあの腰にダイレクトにあの衝撃が食らうんだって、歩く時にここでクッションになってたのがないからやられるらしいよ。僕陸上やってたんで土踏まずを作る方法みたいなのを、え、どうやって作るの、それどうやってタオル引いて、うん、そこに足を置いて、こうやってクイッて、あ、握る、そう、寄せて、うん、まあ、テレビ見ながらとかでもやってると、うん、そのアーチができてきて、グッパスだ、先はしんどい足になる。あ、すごい、そうなんだ、うん、それをお前怒られながらやってたんだ。僕はアーチある方だったんで、うん、やってなかった。あ、じゃあお前の橋は結構あれなの、ね、結構レインボーブリッジみたいな感じ。そうなんだ。昔はもっともっとメガネ橋みたいになってるの、長崎の、こういう、あそこまで行かない、あそこまで行かない、瀬戸大橋ぐらいまで行かない、あそこまで行かない、あそこまで、そうなったら俺渡りに行こうかな思ったんだけどな、この橋を叩きながら。じゃあお前昔足はお前もこういう感じだったの、もう下駄みたいになってる。いやではないです。そうね、だからそうやってやればまあ元気になれるよきっと。あとはまあ歩くのがいいと思う俺は、まあ、最低でも1日1万歩ぐらいかな。なんかさ、うん、よくさ体のどこかがいろいろ痛くなってきてさ、そのままこう家で引きこもる人とか多いんだけど、うん、やっぱ歩った方がいいらしいよ、そういう時も。定年退職した人とかもずっと家にいる人多いよ、うんうん、そうするとなんか治るもんも治らなくなるらしい、うん、ボケちゃったりとか。そうだね、うん、それが原因で、そうそうそう、いろんな影響がねやっぱあるんでね、やっぱ人は歩った方がいいです絶対。おう、脳にもいいから、ね、うん、だからそうしましょう、キリさんね、サロン会員の、はい、ありがとうございます、はい、おすすめのスニーカーはバレンシアガの 3XL。 あ、履いてほしいね、かっこいい、うん、かっこいい。なんかちょっと前になんかこのスニーカー汚くねってバズってたやつ。おお、あれなんかああいうハイブランドってみんな汚い靴を履くよね。ちょっとね、うん、でもさ最初から汚れてるとさちょっと履きやすくない、心理的に。あ、そう、あ、うん、真っ白のエアホースなんとかよりという感じでね、もうねこうなってしまった以上はもうどうしようもないから、まあそういう原因があるんだよっていう話でしたね。はい、信じるか信じないかあなた次第です。この動画がいいと思ったらチャンネル登録、高評価、コメントよろしくお願いします。水虫の人はぜひ DMM 入ってみてはいかがでしょうか。よろしくお願いします。直ります。クロシューという字は今日取材には一切応じない、異様な雰囲気を醸し出している。私何にも知らんからそんな関係ないっていう。命を取られてしまうと噂されている。なんで知ってんの？動画撮ったりとか見てます。